どこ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 まで行こう、どこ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 までも行こう。イカスミ、イカ飯、イカの唐揚げ、イカとこイカとことことこイカ散歩。できた。どうもイカちゃんです。よろしくお願いします。今日もやってまいりましたとことこイカ散歩ということで、今日はどこにやってきてるかというと、飯能河原で今日は焚き火をするんだよ。さあどうなるどうなる、初反応、レッツゴー、トコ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 。はい、今から焚き火をするために、じゃあこのピコグリル焚き火台を使って薪火を作っていくよ。薪火焚き火を作っていくよ。着火。燃えろ燃えろ、小枝をどんどん乗せてってと、焚き火を置いてって、焚き火じゃなかった小枝を置いてって、燃えてきた、燃えてきた。灰となって散ってきた。あとは木の大きいやつをバキバキ折って乗せてくよーと。はい、じゃあこのちっちゃい木をこうやって置いて、どんどん焼いてくよせい。ほらほら燃え上がって、いやせい。これでいいですかね。はい、もうこんな感じで完成です。イカの焚き火。明日へ続く。